関東料理赤坂離宮の丹志パケと申します。今日は赤旗の持ち物をご紹介します。今から赤旗をばらします。じゃあ目時お願いします。はい、まあ普通にばらせばいいんですけど、特にこういうとことかね、すごく鱗が残りやすいんですよ。こういう型とそこをきれいに落とすようにお願いします。はい。エラの下とか、そういうところをこまめによくやってもらうと、きれいに落ちるんですね。今日の旗は赤旗は長崎ですね。長崎とか高知とか川口県かなでよく旗もらうんですけど、今日は長崎で、長崎とかあとは五島列島にですね、海の関係で、あと値段の関係で旗をね、ダイレクトにコール詰めでもらってるんですけどね、まあ、関東料理は旗が大事なので、旗料理はすごく、蒸すのが主流ですけど、蒸したり揚げたり煮たり、やっぱり蒸す炒めるの美味しいですね。で日本の旗は美味しいです。この料理はですよね、丹さんが向こうから日本に持ち入れて、広めたようなところありますもんね。そうですね。まだまだ日本で旗蒸し料理がね、メジャーじゃない時に香港食べた時に、いやこんな香港食べてるのかってびっくりして、じゃあ日本でもね、そしたらなかなか関東では時代もう40年前は、旗ってあんまり手に入らなかったんですね。でこう内臓を取ってエラと内臓をきれいに取ったら基本的にそこでおしまいですよね。あとは三枚おろししたり、いろいろやりますけど、今日は姿蒸しということでまずエラを取って内臓を取ってやりますね。だからエラはきれいですね。ピカピカです。まだ試行硬直したばっかしなので、本当は一晩寝かした方が美味しいですね。このさばき方っていうのは、このお料理ならではの内臓の取り方とか思うんですか？そうですね。大体もうちょっと荒っぽいんですけど、和食はもっと手に取れますけどね。まあ中華料理なのでガンガンやってますね。血合いを抜いて洗ってるんですね。今日は蒸し魚なので、裏にね、隠し包丁入れます。それは蒸した時に火が早く入るためですね。ちょっと長物にぶつかるぐらいまで包丁入れちゃうんですね。で蒸す時は上からなので上から見えないということで。下ごしらえにすごい時間がかかるんですよね。そうですね、やっぱり大事ですね。これを丁寧にやらないとね。せっかく新鮮でいい魚なので。で、よく水分切ったら、塩コショウですね。これで、で置きます。でなぜここにネギがあるっていうのは、申し訳ないと蒸気が入らないんですね。で蒸気が入ることによって蒸し時間が、短くなるんです。そのと短い時間に蒸せるので、魚の脂が逃げないのでまた旨味が残るんですね。あと紹興酒ですね。これは、紹興酒です。から油ですね。そして、大体持って決めるんですが、このでかさだとこの重さだと大体11分ぐらいかな。でこの蒸し時間が一番大事で、この蒸し時間を決めるのはまだ料理長との仕事で、この蒸し時間で旨味がすっかり変わっちゃうんですね。11分蒸してください。
蒸気で、火が沸いてからね、蒸気が沸かないと時間沸かなくなっちゃうので、沸いてから入れて11分ですね。はい。もう毎日出せるようにもう準備してますからね。もう一応関東という名前出してますので、だからみんな昔と違って今香港行ったりした多いので、向こうでもう食べれますから、こうしてもね、肌れますかって来ますので。丹さんが向こうから持ってきて、広めたっていうのは、いろんなところでこの紹介されてますけども、広まった要因っていうのは、ご本人としてはどういうところがあるの？やっぱりそんなこと言わないけど、この旗って美味しいんだよね。で、一回食べるとうまさを覚えてるので、40年前に東京戻ってたんですけど、その時にみんなタイだったんだね。で、タイだと蒸したらパサつくんですよ。で、関東料理だから蒸しだからってタイ使ってたんですよ。でもう一つは旗がこんなに取れる情報なかったんですよ。で、いろいろ調べたら関西で九州で結構使ってたんですよね。で、それを耳に聞いて、じゃあ九州の業者とか沖縄の業者とか聞いてるうちに、こんなに取れるのかと。ということで、じゃあ旗をやろうっつって江戸本ホテル移った時にもうタイで一切やめたんだよね。で、日本はどうしてもお祝いの時にタイっていうのが、だからホテルだから婚礼とかお祝いとか入学式卒業式歓迎会ってみんなタイ使うんだよね。で、お菓子のタイ使うのを自分とか旗にしたんだよね。で、だから最初はやっぱり違和感あってタイじゃないのって言って、だから食べていいからって言ったら食べてみると、タイよりこっちの方が肉質が美味しいやということがだんだん分かってくれて、だんだん広まったんだよね。もうそのまんま香港の調理場で入って覚えたやつをそのままもういじんないでね、このタレの作り方から蒸し時間から全部そうしたんだよね。この動画を気に入ったら高評価、チャンネル登録をお願いします。でこれでよし。じゃあどうぞねのっけて。油をかけるな。よいしょ。よし。広東料理、新建新本番、赤旗の姿蒸しです。失礼します。これ大体何人分ぐらいですか？大体8人から10人ですね。ちょっと重さどのぐらいやったんですか？1キロぐらい。1キロぐらいね。そういうね。大きいです。普通です。もっと大きいのは2キロ、3キロ。それも切り身にしてますね。で、大体600から1キロ前後が蒸したら美味しいんですね。あんまり大きいと蒸したら皮も厚いし、身もちょっとあんまりしっとりしないんでね。まあいい感じですね。なんかもう油っこくなく、油とちょうど絡まってて、この白身魚はとっても美味しいですね。ありがとうございます。
蒸した時に油が逃げないように蒸す時間が大事なんですね。あんまりこれ以上逃がしちゃうと肉がパサパサになっちゃうんですね。油が落ちないように。そうですよね。だから今食べてみてちょっと肉がしっとりしてるんですね。なるほど、しっとりしてるんですね。それ焼け魚だったらもう一個しみんなパサするので、いかにこの魚の油を逃がさずに蒸すのが大変ですね。そうですね。油がちゃんと残ってるから、なんか油っぽいんだけど、油っぽくない。そう、魚の油、うまみだよね。そうですね。いい感じで油が残ってるんですよ。とても今回、新鮮新本番、赤旗の魚蒸し、動画を撮りました。もしこれを見て、気に入ったら、ぜひ、寄ってください。再力尽くして美味しくいたします。関東料理の代表的な姿蒸しです。